さあ、本日もやっていこうか。ババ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 バカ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 。バイオハザードじゃねえ。これは何だっけ？あ、そうだ、あれだ。どれだ？リムグレイブじゃなくて、それ地名の名前だ。エルデンリング。ということで、今日はあいつにチャレンジしてみようかなーっていうところですね。まあ、ボス戦がないとね、なんかさ、ただフィールドをゴニョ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 やってるだけじゃさ、ねえ、やっぱ面白くないっていうか、つまんないっていうか、あいつ何だったっけ？ツリーガードか。ちょっと待って。あ、いけんのか？おりゃってぃー、オッケー、チャラチャチャラチャチャー。やばい、重い。あいててててててて、あいつ、リーチが長えぞ。リーチが長え。で、こいつ、こういう敵ってさ、どうなんだろう。オッケー、いいねー。せ、あ、ちょ、下手くそ。どこ行った、うっ、あ、下手くそ。あいって、リーチが長え。飲まないとやってらんねえぜ。いっぱい、逃げろ。オッケー。ヒットアウェイセップ、ヒットアウェイ。あー、下手くそー、やばい。オッケー。せい、オッケー。いいぜ。ヒットアウェイ。うーん、甘い。いったー、ヒットしない方だな、アウェイ。オッケー。よし、逃げろ。危ない。こいつ、実はボスだったんだよね。あの、白面のバレエでさ、パート2だったかな。パート2でさ、俺さ、むちゃくちゃにボコボコにやられたじゃないですか。でそのなんか近くをさ、なんかこっちのがいるなーって思ってやってたんだけど、いいね、ヒットアンダーウェイ、セイ、逃げろ、あれ、で、どこ行った、これね、馬乗ってる時さ、後ろさ、ゴリゴリって見れないから、セイ、あー、なんか盾がなんかすげえ光ってない、あれ、もともとか、そうか、黄金獣、逃げろ、ドブン、甘いなー、甘いぜー、俺のが上手じゃなーい、逃げろー、ちょ、音楽がすげえ高校しーたいー、や、駆けつけいっぱい、飲め、逃げろ、なんか急に強くなってないか、俺が下手くそになっているのか、くそ、逃げろ、もう一回、飲め、ワンちゃんじゃない、俺の、ホース、馬ホース、あれ、馬ホース、痛い、馬ホース強い、やばい、行くぜ、せい、ああ、相打ちか、このことだ。やぶさめでも始めるか。せい。やばい。ここまで削ってやられたくない。ここまで削って終わりたくない。あ、リーチが長いでございますね。さあ、どっちの方が。オッケー、逃げた。あと2発かな。あと2発か3発か。ああ、入った、くそ。ああ、くそ。違う。やばい。ドリンキーがあと1杯しかない。お前も俺もあと2発か。ああ、お互い下手くそだったな。よし、いけ、いいくせ、お前の、おいのチンコ、下手くそ、待って、かっこよく決めたいのに全然格好がつかない。よっしゃ、オッケー、チャ、エネミーベールド、3200のお小遣いと黄金のハルバード。FF に出てくるのはバハムートってやつだな。だこれなんかツツッとやってるのかな。おっしゃ、オッケー、とりあえず回復をしよう。ありがとう。え、何も入ってないじゃないかみたいな。あ、でもこれあるか、銃出してくれよかったのかな。そういうこっちかな。まあまだ残念ながら体力が全然、体力じゃねえ、 FP がなかなかないからあれなんだけどさ、普段はだって出せないよね。そうだよ、敵がいるところじゃないと出せないもんね。おっしゃー、でこっから次に行きたいのが、待っててよー。よし、と、あいつなんすよ。ミスタードラゴン。このまま連続で行っちゃうよー。ただ、あいつ、リムグレイブにいるとはいえ、俺が今戦っていい相手なのかっていうところがあるよね。疑問し、あ、でも体力はそんなにある感じはしない。けど、逃げた方がいい気がするから、さようなら。で、あいつ飛ぶんだっけ？親方空からドラゴンが火を吹き、ちょっと待って。あー、届かない。届く。めっちゃ燃えくんがな。よし。ほっ。あー。よし。懐に入って。地響キンク、逃げろ。なんか余計なのが毒入ってるし、バカか。ドゥーン。
めっちゃこっち向かってガッチャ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 ッチッ、おうまちゃーん、あっつ、なるほど、ああいう時はもうすぐ逃げなきゃいけないな。よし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 、オッケーオッケーオッケー、なんとなくは分かったけど、でもこいつ突起灰がね、飛んだー、死に飛んだ、めちゃめちゃ飛んでるやん。おおおおおお、大災害、やばい、着地、はい、オッケー、黒は着地、行くぜ、ガー、お邪魔しました、またのお越しをお待ちしております。はい、って、なんでやれ、やりヤギールは強い、ミナギール、ミナギール強かったなぁ。何してんの、なんか飲んじゃったし。ほんで、どこ行った？あった。よし。ほい。せい、みなぎってる間に、負けないと思ったけど負けそうです。キリュウ、アギール、ちょっと待ってね。オッケー。でもね、ここであいつらを出しても仕方ないか。もう飛ぶのね。もう飛ぶんだ。そうなんだ。じゃあ、私は、またのお越しをお待ちしております。嫌がらせ。着地成功。真横。オッケー。種がバレねえか、ここ怖くない。種、ビフ種。また飛ぶのかよ、お前。ずるいって。飛ぶなんてずるいんだって。こうやって食らうんかよ、しかもなんか、おまちゃんの体力、じわっと削れてない？あー、なんか勝手にやられてくれてる、キング。で、どこ行った。よし。これさ、なんかさ、すげえ遠くからさ、バレないところからさ、弓矢をさ、ちょこちょこ切ってく方がいいんじゃねっていう説があるけど、どう？さあ、行こうか。正面突破。ヒットアンダーウェイという卑怯な戦法で、いけません。やばい。逃げる。すげえ遠いんだよな。さあ、じゃあまた行こうか。近づいて。スニーキングミッション開始ですよ。ダランダラン。オッケー、よし。じわっと削っていこう。じわっと削っていけ。よいしょー。さあ、行こうか。こいつらも何かしらの役に立つ。おとりになってくれればそれでええぽん。ほっ。だから飛ぶなって卑怯だって。しかも飛んで、お前、飛んで気に入る夏の虫だ。このことは俺が虫なんだけどな。虫ってくるんじゃねえよ。おら、なんでそっち。叫んで。よいしょ、オッケー。もう一丁。よっしゃ。危ない。うわー、勝したいとはこのことです。いやー、これはあえて、あれなのかな。こう、人型で行った方が、いや、でもなー、馬じゃないと、あの炎から逃げきれないと思うんだよな。となると、どう戦うのが正解かっていうところなんだけど、あれ、もうバレてる、これ。黄金ルーン。違って、だからなんでそれ、しかも召喚しちゃったよー。なんかもういろいろボタンミスってるし、大変なことになってる。これだから、狼ちゃんとかを呼んだ方がいいのかな。じゃーん。でも早速飛び始めるもんな。逃げるか。今これしか持ってないのか。なんかわからないけど、稼いで。いいね。売ってる？あ、よし。オッケー。あれ？ちょっとなんで武器持ってない？なんでパンチになってる？おかしいって。ちょっと待って。あー、やばいぞ。クソみたいなダメージになってる。ちょっと待って。違う。よけて、よし。で、呼んで、あー、もうなんか、私のしもべがいなくなっている。ほっ。あー、だから飛ぶの卑怯だって。9があったらめんどくせえ。よし。逃げろ。
ドフもうこうなったらもう長期戦を確保して、長期戦を確保して、懐に入れ、炎を吐いてる間がチャンス、炎を吐いてる間がチャンス、よし、よしよしよし、炎を吐いてる間がチャンス、いいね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 、ちょっと炎を吐き始めた時に、こっちからしれっと近づけたらいいかな。はい、で、また飛びます。オッケー、いいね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 。で、逃げていかないんだな。よし、吐け。吐けとは言ったけど、こっちに近づいてくるんじゃない。近づいてくるんじゃない。よし。あーダメだ、あれなぜか体力がない。逃げろ。よし、長期戦確保。多分ね、このね、エルデンリンク、あーゲームの作品はですね、長期戦確保でやらないといけないんですよ。なめんな。あー逃げた。あーダメダメ、そうなったらまずい、そうなったらまずい。で、また炎を吐いてくるから、これはちょっと一旦逃げた方がいい。で、これ横にずれる、横スライド。バスケの基本、スライドステップ。で、クロスステップからの、縦切り。よし、オッケー。なんか、ごちゃってる間に。もう一丁。オッケー、いいね。ぴょーん、そんなら無駄だ、ぴょーん。よいしょー。やばい。あ、なんか、ワン、俺のワンちゃんが、俺のワンちゃん、サイハラカレー、オッケー、どういう意味？よいしょ。で、ドリンキー、やばい、こうなったらまずい。一旦、相手の射程距離から離れて、相手の射程距離内なんだよな、ゴリゴリの射程距離内なんだな。よし、邪魔。よし、しれっと近づいていって、余計な体力削らないように。よし、あいて。オッケー、いいね。半分。だけど、やばい。なぜ？いいね。降りたがお前の最後だ。あー、逃げやがった。チップとは聞いてない。新しい技クリアしてやがったら。あれー、うわー、くそー。とね、順番変更、こっちから行きます。リムグレイブ行動っていうのがなんかあるらしくって、ああ、カニちゃんね。そう。こっちから行きましょうか。ああ、やっちまったわー。もうあいつ強すぎて、つら。ああ、馬に乗るのはここまでよーってか。え、これは？北へ参ります。で、なんだっけ、祝福だけやって、すぐ帰ったの。あ、ここはなんかこう、ちょっとみんなと一緒にやった方が良さげって感じがしたから、なんだけど、ここって来て、わー、めっちゃ重労働させられてる。よいしょー。よいしょー。あ、一撃で死なないのかよ。ちょっと待って、強い奴らがいるぞ。あーはー、すげー見てくる。やばい。よいしょ。ほい。ほい。オッケー。いいね。炭石。すげえ、炭石。やった。ありがてえ。カッチカチになれるぞ。こういう洞窟はさ、なんか奥地に最終的になんかボス的なやつがいたりもするじゃん。ほい。ご褒美の背中マッサージです。すいー、オッケー、いいね。え、なんだ、炭石。あ、また炭石だ。いいね。これが終わったら武器のレベルをアップしまくりに行こう。なんかすげえサボってるやつがいる。そんなやつもご褒美です。全身切り刻みっち。オッケー。あ、無視じゃねえ、こいつらなんだっけ。どう、ちょっと待って。やばい、世界の人気者に殺される。あぶね。ああ、まあなんか慌てて二つ飲んじゃったよ。炭石。
やばいやばいやばい、二つも飲んじゃった。これでまたなんか奥地でさ、ボスがさ、なんかすっげえ強くてでっかーくて、たくましくて太くて、もみもみしごたえのあるやつとかだったら終わるんだけど。いるかなー。みんな慎重に慎重に。まあもう今日ツリーガードぶちのめしたしさ、見どころはあるよね。まだ地下に降りんのかよ。あっち。あ、でもどうなんだ。ぴょん。あ、ちょっと、いつもより長めに飛んでおります。そんなことはどうでもよくって、あ、さすがにないよね。で、まだゴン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 言ってるってことは多分、いるんだよ。気をつけろ。慎重に慎重。ネズミがいるな。あいつより。おお、狼かよ。ずいぶんとガリッガリな狼だな。よいしょ。ステイ、オッケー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 。やばい、痛い。お前図に乗るんじゃねえぞ、このマッサージの仕方教えてやるよ。ほら。まずは相手をひんむくんだ。そして、背骨の位置に沿って斜めに背中を大きな、なんだ、これは。クズっていう字に輝くで、なんとか石、屈光石とかでも読むのかな？クズっていう字の、他の読み方を知らないんだよな。炭石。不思議、炭石なんかいっな、本当に。初級レベルの武器とかだったらすぐに回復でき、あれ？行き止まり。辛いよ。あれ、もう終わりですか？リムゴーレイブ行動。あれ、なんかボスとかいるんじゃなかったの？こういうとこってなんかボスがいる気がするんだけど。お預けでございますか。あ、そうですか。でもさ、これなんか登っていくときとかにも、なんかあったりするのかね。実は、こう、登っているさ、あ、あー、ちょっと待って、なんかあった。あった。すげえダイナミックなことしてる気がするけど。ネズミとかはいないよね。いないな。ショー、セイバイ。素材よく。めっちゃこっち見てる。こっち見てないやつ。あっちもいるんだけどなー。ロッテのトップバッター。セイ、この攻撃で誰か待ってくれ。お前、それはずるいって。それはずるいで。あかん。いる？気づいてねえのかよ。起きてた方がいいぜ。命のためにも。なんかすげえこれ。こんな、なんかすげえ、道なりに沿わないさ、すげえ雑なことをするんですね。あ、いてて、パンチ、2、シンプルなパンチされた。でもこれ一気に行かないと、結局あれだよね、多分。祝福に戻ったら、こいつら復活してるんだろうな、な。で、ああ、気になったけど、思いっきりが足りなかったですねー。あ。うらうらうたん。で、あ、まただ。なんか、くずが輝く石。東横とか行けばいいんじゃないですか。よいしょ。じゃあ、これを登っていくのか？下るのか？あ、下ります。下へ参ります。これはなんか途中下車するような場所は、なさげだったね。え？うわぁ、なんかエルギガンテとかいそうな雰囲気の、雰囲気は、あ、いないね、特にね。とか、なんかさ、主人公がちょいちょい光ってんのは何だ？あー、これあれ？でもなわけねえよな。この前にあるな、さ、なんかエプロンみたいなやつがさ、キラッと光ってるとか、そんなんもないしさ、いるんだよ。ブリッといるんだよな。ね。こいつを用意しておいて、ヘプロバー！栗田寛一のなーら、ふぅ？あー、なるほどね。ふぅ。待って。これ、なんか、やばい気がする。いいね。ちょっと待って。
味方が一撃でやられて、あっつあっつあっつ、ていうかここあっち、スイッ、スイッ。いやー、ちょっと待って、ダイナミックだねー。ほい。あ、気力は大したことはない。でも俺の気力もやばそう。いいね、いいね、いいね。倒れた、倒れた、倒れた、倒れた。ちょ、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 ちょ。なんで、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 なぜ致命の一撃を与えなかった。あー、でもなんか、やった。やった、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 パンダ。よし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 。方向の、メダリオ。熱くないの。あ、で、これに行くと、戻れますってやつか。やったー、なんか、ボス、いけた。じゃあ、入り口に戻ろう。またな。ドラゴン系はやっぱなんか強いっていう話を聞きましたね。弓矢って、こう、あれってさ、どうなの？戦闘解除すると、削った体力がまた戻っちゃうとか、そういうこともあんのかな？一回やってみる？あ、ちょっと待って、え？なんで？なんでこれ減ったままなの？あ、まあいいや、もう。戻りましょう。わー、ギールさんお元気でいらっしゃいましたね。で、ブクブクブク。カニさんと、あー、下手くそ。ドゥン、ドゥン。もうね、例えばアギールと戦ってる時にさ、なんかもうカニさんとか来たらもう終わりなんだけどって炎溜めてるし、あいつ。よー、元気か、アギール。お前に何度もやられて俺も学習したんだ。お前と今戦っちゃいけねえってな。やべえって、やべえって、上からアギール。来た。さようなら、さようなら。お前とは戦わないです。逃げるです。ということで、次の戦おうかなと思ってるボス決めてるんで、一旦カットします。はい。ということで、次にやりたいところはですね、さっきのリムグレイブ行動だったかな？からそう遠くない同じアギール湖北のここですね。まあなんかいろいろといるんだけど、そんな奴らは一旦無視しておいて、おい。あ、でも、ちょっと痛い、痛い。シンプル痛い。そしてなんか飲んじゃったし。おー、なんかいっぱい落ちてきてる。痛い。まあいや、こいつらも無視しよう。そうで、こっちの方になんか洞窟が2つあって、その洞窟の中入っていくと何かがあるっていう噂なんですよね。だからこっちに行き、あれ？入れない。死ぬ、あー出たー、このパターンか。違う、あれ？来た。もうこういうやつら強いんだよな。よいしょ。はい。はい。いけ。あー、なんか飲んでるし、ずる。俺もやりたい。こ、オッケー。よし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 。あ、なんかすげえ。え、なになになに、なんか余計なやつ来た？ちょ、待って。ミリステル、その強血とともに。お前また飲んでるだろ。お前飲んでるだろ。おら、よっしゃー、勝った。その、なんか、もう一体来てるんだよね。もう一体、倒したけど。なんだ？レ、血の指ネルス、撃破した。で、元の世界に戻りました。おめ、何しに来たんだよ。なんか、そもそも何もしに来てねえし。まあいいや。で、ここの中は、曇り側の洞窟、洞穴、暗いってことはなんかまた、やんなきゃいけねえのか？サインダーマリー。これいる？あ、ちょっと待ってね。松明を用意しようか。ああいうのが来てるっけ？なんかあるの？普通に。レグビア。ああ、なるほどね。まあ、出血状態をためるっていうのはいいのかもしれないな。よし。松明。気が出てくる。敵いるわー。普通にいるわー。ちょっと待って。おっ、やっぱすげえいる、すげえいる。
すんげえいる。よいしょ。よいしょ。ほい、オッケー。ちょっと待って、まだいる、まだいる、まだいる。オッケー。追いはぎ。追いはぎだったのか。ああ、そういうことか。この中にいっぱいなんか、チンチロチン。素材を取る。わかめで。海苔だっちゅう。で、の、え？あれだけなんだ。じゃあ取りましょう。なんだ。木の。うさぎ。次は戻るか。と思うんだけど、これなんか、いたりする？あ、こっちにもある。すげえ緊張さ。あー、ボス戦かー。あー、ちょっと待って。めっちゃ体力減ってる。よし、じゃあ行くか。民兵しく、民兵しけるのってなんだ。で、どこ？え？これを取ったら絶対出てくるやつだろ？おやおやおや、人のものを黙って。あ、パッチ。来た。関係ねえよ、関係ねえよ、もうゴリッと言ってやるよ。おお、よいしょー、危ない。あ、てよいしょ。こいつうめえな。あ、やべ、体力。飲め。あー、なんか入ってくる。こいつ人間じゃねえ。人間の見た目して、なんかルードっぽい見た目してたけど、人間じゃねえぞ。よいしょ。おらー。よっしゃ！殺していいの？こいつ。あ、やった。命乞い。すげえチャラいのね。こいつなん、ああ。あんたも遊び人じゃねえか。おめえは何人なんだ？恋人？勘違いしまっきり、アジン、ああ。このあたりはウィキペディアでちゃんと調べないとわからんねえな。だからすっきりと、まあ攻撃を仕掛けてきたのはお前だけどな。でもよくよく考えれば俺がなんか泥棒をしようとしたからね。これ許さないとしたらどうなるんだろうね。まあいいや、もうめんどくさいから。やっと戦わなきゃいけなくなるくらいだったらもういいや。はい。風天のパッチだ。え？風雷坊のパッチ？これどういうオチなんだろうね。今あいつら、ジブラと兵士崩れの追いはぎ団。ロケット団みたいな。あ、あのなんかさ、さっきのあのカランカランのやつのボスがこいつになるってことなの？飽きないとも始めようと思って、あ、飽きない始めてくれるの？だったら、なんかいろんなアイテムを作れるやつをさ、100円くらいで売ってくれよ。お前はオードリーか。あ、そうなの？また、訪ねてくれよっていうことは、これあれなのかな？ああ、元に戻れる場所か。うんちしてるし。殺すこともできるってことだな、あの調子で言ったらさ、どこでやってんのよ。オッケー。じゃあ次のボス行こうか。そう、この同じ水の通りのところのさ、先っちょにさ、まだあるじゃん。うん。この先ね。じゃあそこまで一旦カットしましょう。さあ、続いては曇り川の地下墓っちゅうところで、わー、もう、ありついてんなぁ。いるなぁ。おっしゃ、よっと、回り、一丁、せい、オッケー。あ、こいつも致命的撃できんだ。それは知らなかった。だけど。あ、せい、オッケー。せい、やばい、体力が切れた。あ、こいつに、飛び道具ないと思ったら飛び道具あった。あ、ちょっと待って。攻撃力がしょぼいなと思ったら、そういうことか。いつ、これさ、いいボタン押してない、なんか自然と、あれなんだよね。おい、出て、びっくりした、焦った一撃、あれなんだよ、両手で持ったら一撃でやれんのかよ。すげえもったいないことしてんじゃん、吐かすずらん。
これ、だから上も見とかないといけないんだな。こいつら壁に張り付いてあかんな。地下。これ乗ったら終わりだよね、多分ね。わお！聞かせてくれない。なん？どこかで重い扉。ああ、でもやっぱ結局来なきゃいけなかったんですね。で、これは踏まないように気をつけて、ドリンキン、ドリンキン。重い扉が開いたんだけど、ああ、開いてるわ。ただ、もうすげえね、今ね。神経、カビ、いたわ！目の前にいたわ！普通に目の前にいたわ！あ、痛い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 ！お前、この野郎！に乗るんじゃない！今、完全に喉が詰まりんこ。大きく口にんこ。うわー、ボスかー。いっかー。こいつは、ちなみにまた民兵スケルトン出せるのか？あ、出せるな。なんだ？墓守投手は、なんかまた強そうなん来たなぁ。そして、容赦なく、容赦なく。見て、見て、見て。よいしょ。あれ、ああ、食らってたのか。ああ、ちょ、ちょ、待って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 。どういうこと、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 やめてー、やめてよしてー。いいね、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 いいね。お前、俺の手下の共に何をしやがる。お前。オッケー。一旦退散。いいね。そんな危ないことしちゃダメよ。よいしょ。おら。おらー、やばい。飲め。これ。食らってるし、普通に。逃げろ。あ、なんかこれ、番犬ちゃんの時と同じような感じがする。さあ、復活したお前たちは何度でも蘇るがいい。ダメージは関係ない。いかに、やれるかな？よっしゃー！ありがとう！君たちのおかげです！イングバル、ハンニバルの仲間みたいなやつだった。オッケー、ボスも撃破したし、さあ、じゃあ帰ろうか。これ以上なんもないよね。オッケー。リムグレイブがどんどん平和になっていくぞ。アギールを倒さない限りは難しいのかもしれないけど。よっしゃー、ありがとうございます。ということで、まあ、結構ボスをぶちのめしたから、これで結構満足なんじゃないでしょうか。はい。ということで、じゃあ、次回は、何をするかよくわかっていないんですが、まだいるのかな、ボスってね。まあ、ちょっとボスをさらに巡っていく旅、もしくは、次、進んでいくかもしれないですけど、まあ、こうご期待ということで、一旦今回のパートはこちらで終了させていただきます。ではまた次回お会いいたしましょう。お疲れ様でした。さよなら。なんか怖いのがいる。